はい、こんにちは、116インズです。MLB も開幕して1週間、だいたい各チーム6試合から7試合ほどを紹介しましたけれども、だんだんですね、調子の良い選手、悪い選手がはっきりしてきたかなという印象ですね。で、そんな中でナショナルリーグ MVP 候補の一人であるブルワーズのクリスチャン・ユリッチの調子がかなり悪いんですね。ここまで開幕してから6試合に出場しているんですが、27打数1安打、打率は0割3分7厘と非常に苦しんでいまして、で、おまけに12三振もすでに喫していると。三振率に換算すると約 43% という、まあ、イエリッチとしてはかなりありえないぐらい高い数値を記録しているような状況でして、明らかに本調子ではないんですね。で、イエリッチどうもサマーキャンプから打撃の調子がずっと悪くてですね、サマーキャンプでも23打数2安打12三振と打撃不振に陥ってまして、まあ、その状況からちょっと抜け出せていないのが現状ですね。もちろんまだ6試合の結果ということで少ないサンプルでもありますし、またイエリッチクラスの一流のバッターであればいずれ調子を取り戻すとは思うんですが、ただ今季はご存知の通り60試合しかシーズン行われない中で、6試合でもシーズンの10分の1に相当する試合数なわけですから、ブルワーズとしても早くこのイエリッチに復調してもらわないとチームのプレーオフ進出というところが厳しくなってしまうんじゃないのかなと思いますね。それもそのはずで、ここ2年間のイエリッチというのは本当に MVP 級の成績を残してきたわけですよね。2017年のオフにマイアミマーリンズからトレードでブルワーズに移籍してきたイエリッチですけれども、2018年は147試合に出場して36ホーマー、 OPS も10割ジャストと、まあ、マーリンズ時代はアベレージを残せるけれどもそこまでパワーがないという印象のバッターだったんですが、ブルワーズに来てから30本打てるパワーがつきまして、で、アベレージはきっちり残せるということで、本当に手のつけられないような存在に成長しましたし、18年は当然 MVP にも輝きましたよね。そして昨年は MVP を取った2018年以上のペースで好成績を残しまして、シーズン終盤に怪我をしてしまったというのはあるんですが、130試合の出場で44ホーマー、OPS は18年からさらに上げて11割と、もうナショナルリーグどころか MLB を代表する選手にまで成長しましたよね。シーズン終盤の怪我がなければ、おそらく2年連続の MVP にも輝いたことでしょうし、イエリッチがいたからこそブルワーズが過去2年間好成績を収められたというところも少なからずあるとは思いますので、やはり彼が期待していた成績を残せないとなると、ブルワーズ打線の迫力というものを一気に欠けてしまうわけですよね。なので今季ブルワーズが上位進出を果たすためには、やはりイエリッチの力というものは間違いなく必要となると思いますので、ここ6試合のイエリッチ何がおかしいのかというところを見ていきたいなと思います。はい、まずは今季のイエリッチの打球の傾向から確認していきたいなと思います。まずパッと目につくのはゴロ率の高さですね。まあ、今季まだ少ないサンプルではありますけれども、ゴロ率が 60% と、キャリアの中でもかなり高い数字になっていますし、モンスター級の成績を残した昨シーズンと比べても、まあ、20% 近く上昇しているというところがわかりますよね。なのでここからも打球を今のところ上げられていないのかなというところが言えるかなと思います。また打球のコンタクトについても、まあ、ウィークパーセント、まあ、弱いコンタクトが、まあ、今のところはですね、まあ、6.7% と、例年よりも高くなってしまっていて、今のところはいい当たりが打てていないのかなというところが言えるかもしれませんね。もちろん27打数1安打というのは運の悪さというところも少なからず絡んでいるとは思います。実際に今季のイエリッチの打席すべて確認してみましたが、シフトや好プレーに阻まれた打球というものが、まあ、2、3回ぐらいはありましたので、27打数1安打という結果は運の悪さというところも絡んでいるとは思いますが、ただ少なくとも今の打球から言えることとしては、ここ2年間のイエリッチらしい打球を今のところ打ててないというところは間違いなく言えるんじゃないのかなと思います。もう少し打球の傾向について見ていきたいと思いますが、先ほどゴロが多いという話、まあ、ゴロ率が 60% という話はしましたが、平均の打球角度で見ると8.8度ということで、今のところそこまで低くなってはいませんね。ただいわゆるスイートスポット、打球角度8度から32度の打球の割合が 20% で、彼のキャリアの平均だいたい 30% ぐらいあるんですけれども、そこからは大きく下がっているのがわかりますね。ここからも、まあ、打球の角度こそそこまで下がってはいないものの、ヒット性の打球になりやすい、打球速度が上がりやすい8度から32度のスイートスポットのあたりは彼のキャリアの平均と比べると大きく下回っているというのが現状ですね。こういったこともあってか、長打になりやすいバレルの打球も、まあ、今季イエリッチが放った1安打というのはホームランなので、まあ、そのホームランが唯一のバレルということになってますね。ここ2年間のイエリッチの躍進というのはバレル率の高さに牽引された部分があると思いますが、ただいきなりたった1年でバレルの割合がここまで下がってしまうのは、まあ、あまり考えにくいと思いますので、
エリチのイメージと実際のスイングがまだちょっとこう頭と体の方がマッチしていないのかなというのが個人的にちょっと思ったところですかね。今季はかなりバタバタした状態での開幕となってますし、選手の調整不足というところも懸念されてきたわけですが、このエリチに関してももしかしたら調整がまだ間に合っていないのかなというところが今回の不振につながっているのかもしれませんね。はい、続いて三振数の多さ、打席でのアプローチの方を見ていきたいなと思います。まず気になったのは空振り率の高さですね。キャリアの平均でだいたい 25% 前後、昨年が一番高くて 28% だった空振り率がここまで 35.4% と、キャリアワーストだった昨年を大きく下回る水準で今のところ空振りが増えてしまっていますね。ここまでの三振率の高さはこの空振り率の上昇である程度説明はつくと思いますが、じゃあどのあたりのボールを空振りしているのかと見ていくと、チェイスパーセント、ボール球を追いかける割合は意外にも例年並みなんですね。22% 程度ということで、むしろ昨年よりもいいぐらいなんですね。個人的に想像していたのは、イエリッチクラスのバッターですから勝負を避けられてボール球を中心に攻められていたところ、イエリッチが無理に振っていったから、三振とか増えたのかなって予想していたんですが、結果は真逆で、ボール球を振る割合としては、例年とそこまで変わっていないっていうのはちょっと意外でしたね。じゃあどこを空振りしているんだって話になりますけれども、ストライクゾーンの内側のボールを空振りしてしまっているんですね。ゾーンコンタクトパーセントというのはストライクゾーン内でコンタクトできたボールの割合なんですけれども、こちらの割合がイエリッチ今季 70% と、キャリア平均と比べても 15% 程度もダウンしてしまっていますし、 MLB 平均でもだいたい 80% はありますので、ストライクゾーン内のボールを仕留められていないのが今のところイエリッチの不調の要因として一番に挙げられるんじゃないのかなと今回見て思いましたね。ここ2年間のイエリッチというのはストライクゾーンで勝負すればどのゾーンであろうとある程度リスクは背負わないといけないような、それぐらいピッチャーからしたら危険なバッターだったわけですが、今年はまだ6試合ですけれども、その怖さがちょっと欠けてしまっているんですね。これはちょっと嫌な感じがしますよね。まだボール球を振っていた方が原因としてははっきりしていると思いますので、修正もしやすいと思うんですが、ストライクゾーン内のボールをなぜか打てない、なぜか空振りしてしまうという状況は、やはり先ほどのところでも言ったような、スイングが頭と体でマッチしていないという問題に起因するのか、はたまた違う問題があるのかといったところで、ちょっとこう原因が特定しにくいのかなというのは思ってしまいましたね。私は打撃の技術面に関しては全くの素人ですので、イエリッチのその打撃のフォームとかに関してどこがおかしいとか言えないんですけれども、もし何か気づいた方いらっしゃいましたら、ぜひコメント欄などで教えてほしいなと思います。という具合に今季のイエリッチの異変をここまで見てきましたが、明日からは得意の本拠地ミラーパークでの試合となりますので、そこで復調したいですね。ここまではシカゴ、そしてピッツバーグでの敵地6連戦だったブルワーズなんですが、イエリッチはどちらかというと敵地よりも本拠地の方が得意としている選手ですので、得意の本拠地で調子を取り戻してほしいなと思いますね。またイエリッチに限らずブルワーズ打線が、今全体的に低調ですので、今回本拠地に戻るにあたって、打線として状態を上げていければいいのかなと思います。我々メジャーリーグファンとしても、この短いシーズンでイエリッチがどんな成績を残すのかというところは非常に期待している部分もありますので、この開幕のスランプぜひ乗り越えて、また昨年のような打撃を見せてほしいなと思いますね。ということで今回の動画は以上としたいと思います。また今後もですね、MLBに関する話題を皆様にご提供できればと思いますので、よければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。